まで上がっていきそうです。4番の佐藤。そのチューブの後ろに5番の小島正明乗っていきました。小島が佐藤を叩いて主導権を握るかどうか。1番の荻原が車を引きまして、現在は3番手インコースあたりですが、やはり小島行きました。ジャン前5番の小島が抑えています。2番の前反りは中段の4番手。1番の荻原直人が中段の5番手外並走。おっと荻原果敢に仕掛けました。ジャンの4コーナー果敢にかまして主導権を握りました。かまし先行を取った1番の荻原で最終周回です。ライン3人が全部できりました。後方8番手からは4番の佐藤航、ホームからまくり上げて1コーナーから2コーナーカーブ。5番の小島は現在中段4番手、2コーナーからバックですが、これは高回転だ。4番の佐藤航、荻原をあっさり3コーナーカーブまくり切りました。マークは7番の伊藤健二、そして後方短期で2番の前反雄一郎、まくり追い込んで4コーナーから直線です。後方8番手まくり決まった4番の佐藤ですが、番手からは7番の伊藤、さらには2番の前反が突っ込んできました。